本日、我々は我が国初となる国産SAFの実用化を達成したことをここに宣言いたします。今日、関西空港で初めて就航したのは、捨てられる食用油や木くずなどから作られたSAFといわれる持続可能な航空燃料を使った旅客機です。SAFを使うことにより、これまでの燃料に比べて二酸化炭素を 84% 削減することができます。この便で使われたSAFは堺市にある製油所で生産され、船で運び込まれ供給されました。今後は主に国際線で使用され、来年には年間3万キロリットルの生産を目指すということです。この日を第一歩として引き続き国産SAFの安定供給を続けてまいりたい。